日は稼いでソロキャンプしてみた。チャレンジ。楽しさやべえ。やっぱりキャンプはどこでも楽しいね。重力軽くて腰にもいいわ。ほら見て。今緊急で動画回してます。酸素が残り 3% になってます。あかん。佐々木さん、今稼いなんですけど、ぐい速さやな。酸素問題解決で楽しかったわね。おめえありえんわね。